言っておくけど競争じゃないよ。ちゃんと俺の後についてきて。ついてこられなきゃゲームオーバーだよ。あとクレンデンは俺の愛車にぶつけないように。いちいちうるせえな。早く行けよ。ではどうぞ安全運転で。ガーディナでもあったけどさ、旅行でもしてんのかな。旅行で偶然というには無理がある。奴は俺たちを待ってやがっただろう。俺もそこが気になる。そしてどこの人間なのかも。帝国人っぽくもないけど。と言ってルシス人でもねえよな。正直関わりたくない。でも断ったらカーテスの大皿には入れない。王子はどう思う？あのおっさんをよ。ああ、ただの変な中年都市か。だよね、俺も同じ。とりあえず最初の作戦通り、やばければ戻るだな。ノクト、頭痛は平気か？今は平気だ。たまに来る。運転中にひどいのが来ねえといいな。やばかったら止まってね。この先にしるべはあんのか？っていうか野宿すんの？どっかでちゃんと休もうよ。野宿でちゃんと休みはいいだろ。せめてモービルキャビンでしょ。外のどこがそんなにいいの？自然の中だってのがまず最高だろうが。時間にも終われねえし、勝手気ままにやれんだろ。そのあたりはノクトも気に入っていそうだな。結構性に合ってる。ハンター仕事を甘く見るわけじゃねえが、あの生き方は羨ましいとも思うぜ。俺はハンター無理だな。今日はここで休むか。おい、目的地はどうなったんだ？焦らなくても逃げないよ。そういう答えは聞いていない。これさ、5人で旅行状態だよね。ないわ。ひとまずテントを立てるか。いや悪いけど俺外大嫌いなんだわ。金は俺が出すから、あっちのモービルキャビンで休もう。いいね、なんか旅っぽい。旅ですからね。おや、俺の写真じゃないか。ああ、嫌だったら言ってください。いやいや、どこへ向かわれたんだろうな。何も心配はいりませんよ。少しでも痛みが和らぐと良いのですけれど。ルナ、フレーラ様。命を育みし星よ、人々を闇よりお守りください。申し訳ありません。
すぐには無理なのですが、何日かすれば。なんという。ありがとうございます、ルナ・フレーナ様。ルナ・フレーナ様、今朝村を出てようやく。お辛いでしょう。はい、いえ、本当にありがたいことで。では始めましょう。町でかくまってやりゃよかったのに。本当だよ、俺ん家来いってな。なあ、神さんを追い出すわ俺。ドクト、オートに戻ってからも鍛錬を続けろよ。なんだよいきなり。結婚後は世界から注目を浴びることになんだろう。え、そう。グッドモーニング。ここから先は簡単には引き返せない。行くのかい。本当に大丈夫。よく思いついたな。メテオって普通に近づけんの。巨神がメテオを受け止めた時、一部が砕けて飛び散った。使われているのは周囲で見つかる欠片の方だ。でけえのは今でも巨神が支えてんだろ。ご苦労なこったな。肩も凝るだろうね。その分ダスカ近辺の巨神やメテオへの信仰は厚いと聞く。実際あの下ってのはどうなってんだろうな。かなり暑い場所へ入ることになるが、カメラは大丈夫か。ああ、そうだね。隕石の炎なんて言ったらどうかな。壊れても買えはねえんだろ。車に置いてっか。いや、持ってくよ。せっかくメテオの近くに行くんでしょ。巨神の姿も見えるかもしんないし。写真に収めなきゃ気が済まねえか。置いてって取れないより持ってって壊れる方が後悔しない。かっこいいなって思うと思ってる。ああ、頑張れ。イグニスのメガネって熱は平気なの？おそらく問題ないと思うが。まあダメになってもそんなに困んないだろう。極端に悪いわけじゃねえしな。え、そうなの？まあないと何も見えないわけではないんだ。だったら普段撮っとけば。いや、そこは違うんだよな。はっきり見えねえと気分が悪いんだと。まあぼやけているのは好きじゃない。はあ、やっぱきっちりしてんだね。イグニス、運転席以外って気分どう？恐ろしい。恐ろしいのか。昔の王子の運転を知っている身としてはな。そりゃどうも。本でも読んでろ、気が紛れるぞ。ああ、そうだな。だが今はいい。だいぶ不安なんだね。ついたよ。嘘じゃねえだろうな。俺がいつ嘘ついたかな。基本嘘っぽいっていうか。ま、信用ならねえな。おーい、俺だよ俺。ここ開けて。え、開いたし。ほら、一緒に来てよかったでしょ。こう見えて俺顔が広いんだよね。神様はこの先にいらっしゃるよ。帰るの？無事に君たちを送り届けたからね。それじゃご機嫌にいよう。奇妙な男だったな。できれば二度と会いたくない。あ、すっごい嫌ってるね。あの人って神話に詳しいのかな。結構知ってる感じだよな。
この先に行けばいいのか。封鎖までして何してやがるんだが。遺跡か。あれ、一体何？王の墓がこんな場所にあるとは。お力を借りてかねえとな、王子。ああ、そうだな。でけえぞ。危険だ、離れろ。なくそ、止まったか。ほらよ、上がれ。目覚めのようだな。こいつが俺に何か言ってんのか。大丈夫？ノクト、無事でいるようだな。上がってこられるか。いや、こっちに道がある。先行ってるわ。降りられる場所探せ。分かった、俺たちも進んでみる。無理はするな。ああ、どっから行くの？勝手に突き進むんじゃねえぞ。しっかりついてこいよ。た当たってやがる。あんまり刺激すんなよ。いちいちうるせえな。忠告はしっかり聞いとけ。そういうの何度も聞いてるし。Yeah!
け。てやっ、いや、てっ、てやっ、かぶせちまいそうだ。なんでこんなに熱いんだよ。話聞く前に死ぬわ。こっちだ。ギリギリの幅だな。早く行けって。のんびりすんな。さっさと行きてえんだよ俺は。なんかシャレになんねえな。早いとこ渡っちまうぞ。ノクト、ついてきてるか。なんだ。教師、おい、お前、話すんのは後だ。渡りきれ。くそ、早く。先には進んでる。焦んな。もう少しだ。歓迎じゃねえか。早く話がしてんだろ。相思相愛で何を。行くぞ。加減にしろ。ちった落ち着け。なんだよお前は。王家の人間じゃねえのか。王家の人間だよ。だったらなんだ。嫌ってほど自覚してるわ。自覚してねえとは思ってねえよ。だがな、さっきから何度も危ない目に遭ってる。俺も気が張ってんだよ。アミシティア家は言ってみりゃ王の盾だ。盾として王を守れ、ガキの頃から教え込まれてんだ。
俺なりに消化して納得して誇りに思ってる。頭痛もあって集中できねえんだろう。忠告くらいちった聞いとけ。分かったよ。いきなり悪かったな。よ、あ、一人で進んでんじゃねえってのは忘れんなよ。グラディオ、親さんには感謝してる。気使う。あ、電話鳴ってねえか。エグネス、大丈夫か。気をつけろ。帝国兵が見え。キルト、帝国兵を見たっぽい。はあ、あれそうだな。ようやく着いたぜ。わかってる。どうだ。てめえ。てや。うりゃ。やば。とどめだ。聞いてやったぞ。わかんねえよ。俺は遊びに来てんじゃねえぞ。おいおい、マジか。生きて
好き放題やってんじゃねえぞ。Thank you.
なんとかなったか。これでもう終わった？略してなかったんだよね。アーデン・イズニア。本名帝国の最初。そうなんだよ。でも今はさ、助けに来たんだ。ここで捕まえたりしないって。どうする？選択肢は2つ。生きる、なんだよ、死ぬの。とりあえずここでは死ねない。行こう、リーナー・ノクト。分かった。Thank you.